足の指が止まらない人、騙されたと思ってやってみて。1つ目、玄関にウェットティッシュ。外でバタバタ叩くと花粉が舞ってしまうから、玄関にワットティッシュを置いて上着を拭いて入ろう。2つ目、マスクの外にこれを塗っていく。花粉バリアスティック。これやるだけでも全然違う。3つ目、花粉ブロックジェルを塗る。鼻や目の周りに塗ると花粉を防いでくれる。Amazon で買えるからすぐ実感したい人におすすめ。花粉対策しなくていいにいる？